けないっていうものではないので、箸を置いたからってそんなにロスタイムはないと思います。それよりもこの人って素敵だなって思われた方がいいと思うので、いっちゃんはそういう箸立て作りましたけどね、男性なんかでも軽いとそれって時間がかかるんだったらね、工事するだけでもいいです。